ベアさん、クマありがとう。ありがクマ。そう、クマさん、日本語訳したらクマさんがクマさんだみたい。ありがとう。すごい、今日さ、黒いからあれだね、後ろ飛びしちゃう。これもしかして、あ、ダメだった。大好きやったら反射するかな、あの白飛びするかなと思ったけど、そんなこともなかった。55分になったらあれ読みますね、ランキング。すごい、なんか急に大好きやった人になってる。そうなの、なんかね、飛ぶかなと、あの白飛びするかなと思った。あ、ちょっとした、あ、ダメだ。こんばんは、こんばんは。そうです、ちかなさんとあの連絡先を交換させていただきました。そう、嬉しかった。そう、ラジオあのちかなさんとかえりさんとあとりりのちゃんとあのエスサッコイサラジレディオ、あ、ちょっと英語が弱い出演させていただいているので、よかったら聞いてください。あのもう終わっちゃったんですけど、配信みたいなのあるみたいなので。今日寒いですよね、めっちゃ寒い。なつきちゃんと今日寒いね、冬の匂いするねって言ってた。めっちゃ寒いよね今日。本当にね、最近すごい寒くなってる気がする。外出るとなんかクリスマスの匂いがする。うん、クリスマスの匂いするよね。冬の匂い、え、冬の匂いとは、冬の匂いしません？なんか、なんだろう、なんていうのかな、冷たい風が、うん、なんていうの、冬あるんですよ、冬の匂いが。冬の匂いってあるのよ。そう、人道に持ってくものの話、面白い、おもろいって言ってた。そう、あの人道にそのクルーズ船を持ってくって言ったんですけど、なんか私普通の答えのつもりだったんですけど、そんなこともなかった。みんなにびっくりされたんですけど、あの補足をすると、なんでクルーズ船かってあの言うとですね、あのクルーズ船ってあの謎解きはディナーの後での映画を想像していただけたら分かるんですけど、なんかさ、客室もあって、あと買い物できるとことかあったり、ご飯食べるレストランがあったりみたいなさ、お風呂、あの、ちゃんとあのお風呂とかさ、いろんな、なんていうの、ほとんどさ、豪華、なんていうの、たださ、なんていうの、豪華なホテルみたいな感じじゃん、動くホテルみたいな感じじゃん。だからそれを持っていったらちゃんと帰れるし、もし帰れなかった場合もクルーズ船の中でその何不自由なく生活できるって思ったので、クルーズ船って言ったんですけど、なんかね、びっくりされてて、びっくり。そう、そういう意味。だって普通のさ、あの何、船だったら乗り心地悪いじゃないですか。大きい、あの船がさ、大きい、もういろんなのが入ってるからさ、レストランとか何
何不自由なく生活できて帰れる手段が欲しかった。無人島は本当の答えを言うと行かないです無人島は行かないよ。ランキング見ます。ランキングちょっと待って、ね、よいしょ。あ、タコさんとかハートたくさんありがとう。ハートありがとう。13位白にゃんこさんありがとうございます。12位マロンちゃんありがとうございます。11位かんやとさんありがとうございます。10位オトーピアンさんありがとうございます。9位ノブさんかな、ノブって伸ばしてノブさんありがとうございます。8位オキアモバイルさんありがとうございます。7位かえでちゃんありがとうございます。6位みつきちゃんありがとうございます。あ、待って、変わった変わったわ、ランキング変わっちゃった。13位から読み直しますね。13位みつきちゃんありがとうございます。12位かんやとさんありがとうございます。11位ぽっちゃりさんありがとうございます。10位しろにゃんこさんありがとうございます。9位ジャビルさんありがとうございます。8位ごま豆腐さんありがとうございます。7位まこちゃさんありがとうございます。6位おとうぴゃんさんありがとうございます。5位からぽよさんありがとうございます。4位もっちょさんありがとうございます。3位はくたかさんありがとうございます。2位やすろあきさんありがとうございます。1位ベアさんありがとうございます。ありがとうございます。短くて申し訳ない。ちゃん付け嬉しい、ありがとう。ちゃん付けして、今日はちゃん付けしてみたよ。ひょうも可愛くて偉いよ、大好き、ありがとう。私も今日も可愛くて偉いって嬉しいね、ありがとう。みんなも偉いよ、今日生きてて。お疲れ様でした。こちらこそ、こちらこそ皆さんお疲れ様です。今日もあとね、なんか話そうと思ったんだけど忘れちゃった。これからもちゃん付けしてほしい。お、わかった、これからもちゃん付けだね。ありがとう、こちらこそありがとうございます。これきっと勝手に切れるやつだよね、勝手に切れる街。ありがとうございます。え、これ勝手に、この前回勝手に切れましたよね。ってことは勝手に切れるのでは。ギフト読み忘れないよね、きっと。ハートとかタコさんとかだるまとかたくさんありがとう。ハートとか皆さんおやすみなさい、ありがとうございますね。今日あと数十秒だって、あと数十秒、ありがとうございます。あと数十秒、切れるのかしら。